みのさんすまない、堪忍しておくれ。太夫とはどうしても別れでないかった。でも初手からみのさんを騙すつもりはなかった。太夫の指名披露が終わったらみのさんのところに戻るつもりだった。所詮この世は一幕ものの有名芝居、これで梅の一人芝居も終わったのさ。なぜ泣くの、粉の旅しいたく、せめてせめてこんな女がいたことを覚えていってくださいね。楽しかった、太夫との思い出を心に秘めて梅はあの世に参ります。ああ、あの人の舞台の幕が開く。夢ですが、夢なのね、浮かれ浜中斜の根に三日月眉毛の柳明治一代悲しく燃えて恋の火玉をどう